そうだね、うちが社長、社長。え何してるんすか、朝から。忙しいね。何ですか、それ。いやいや、今日は生放送があるからやな。有田とカレンの車売る人買う人 TBS 系で11時夜中。で、これに出なあかんか台本今、こんだけあんねん。覚えよんねん。社長、生放送違いますよ。なんでよ。この前、ズームしましたよ。あれはい。今日は今日はもう、生放送でないって言うないですね。そういうこと。はい。じゃあ皆さん今日11時56分から TBS 系で映るんでよろしく。